度で敵を撃つ。光の国から僕らのために来たぞ我らのウルトラマン。自己紹介どうぞ。どうも、特撮、タカです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。特撮が好き、特撮タカです。よろしくお願いします。イエーイ。で、はい、どうも広島の映画コレクターであり、映画検定2級職の映画マニア、そして、こうしてゴジラ検定初級中級職の公式認定のゴジラマニア、そして。こういった漫画も書いておりますと いつも言ってます。みちこでございます。よろしくお願いします。お久しぶりです。お久しぶりです。みちこさん。3年ぶりですかね。はい、3年ぶりぐらいかな。ゴジラでコラボした以来ですね。はい、ゴジラで実際お会いしてコラボしたんですが、その時はね。はい。今回はちょっといろんな時代情勢がありまして、はい、ズームでコラボということで、はい、よろしくお願いします。そう、今回コラボに至った経緯としては、はい、LINE からメッセージがありまして、去年のゴジラ対コング、そして新ウルトラマンの公開延期に、はい、ちょっとその LINE でちょっとコラボしませんかと言われたんですが、はい、ちょっとお断りしちゃったんですが、すいません、マジです、すいません、誘うたんびに振られてましたからね。すいませんでした。ちょっと音楽活動に力入れていこうと思ったんで、その時ちょっと。どうですか、音楽活動。はい。まあ、厳しいですよね。頑張ります。はい。音楽活動もやりながら。あんまり YouTube も上げれてなかったじゃないですか。え？あんまり YouTube でも上げれてなかったんじゃないですか。上げてなかった。ごめんなさい。すいません。すいません。あれ、2年間で2、3本しか上げていませんでした。心苦しい言い訳になっちゃいます。ごめんなさい。はい。では。そのせいでね。はい。あの頃は、前コラボした頃は、タカさんの方がチャンネル登録者数上だったんですけどもね。はい。確か180ぐらいで、で、自分が60だったんですよ。はい。それが今、めっちゃ逆転しますけどね。苦しい、苦しいよ。いや、サボってたな。サボってなかったらもう1000行ってます。そんな言うならもう登録者なんて関係ないですよ。まあね、僕も特撮あんま変わんないですよ。特撮愛では負けませんが、この通り、新ウルトラマン今回語りますんで、みっちり語っていきましょう。語っていきましょう。よろしくお願いします。はい。で、ついにね、新ウルトラマンが今週公開ということで、ね、そうですね、はい、コラボっていう、イエー、コラボっていきましょうね。やっとですね。やってきましたね。じゃあですね、好きなエピソードじゃあ言っていきましょう。はい、好きなエピソードといえばジャミラの回ですね。どうですか、ジャミラの回。はい、故郷は地球、いいですよね。宇宙飛行士がね、宇宙で活動した後、はい、怪人の外に帰ってきたというすごいお話、えげつないお話なんですけど、はい、ね、はい、暴れる怪人を止めるためにね、退治するために家督隊がもう全力で攻撃しますけど、ちょっとやめた方がいいんじゃないかっていう隊員も言ってたりして、一部の隊員からも声が上がってたりして、でウルトラマン結局水で放水してやっつけるんですけど、でドロドロになったジャミラがもうすごいえげつない感じで倒れちゃうんですよ。うー、悲しい悲しい、本当に悲しいのか。ツッコミが入りますね。で、まあそういうわけで、ジャミラの回はね、すごく名作って言われてますけど、はい、名作、あれはやっぱり、下田明監督の名作ですね、もう。名作ですよ。どれも名作揃いなんですけどね。まあ名作ですけど、どれも。そうそう、監督がそれぞれね、違うカラーかもしれないけど、カラーがそのエピソードごとに、ウルトラマンは、まあ当たり前ですけど、やっぱり、はい、テイストが違うんですよ、テイストが。それぞれ、エピソードごとに。だからなんか、ストーリー
気にしないで見れるみたいな、それぞれなんかエピソード、一エピソードが映画みたいな感じですよね、やっぱり。まあ、映画一本並みのもう濃さですもんね、一本そのうです中ね、濃でさがそう、映画一本並みなんですよね。ね。そう。はい。OK。そしてじゃあ続いてじゃあ行きましょうか、なんか。ウェイ。他には好きなエピソードとかあります？好きなエピソード。そうですね、三面怪人ダダ。おお、だこれだ。見に行ったんですけど、やっぱりね、行動してるのが、はい。何人いるのかわからないっていうのが、え、ポイントですよね、やっぱり一人っね。すよね。一人ですか？ あれ、人、なんか3パターンぐらい顔、違うやつ出てくれますけど、は全部一緒だったっていうオチですい。よ。ああ、そうだそうだ。全部一緒だった。全部一緒だった。まあ、同出一てく人る物としたら、彼は。まあ、その、3パターンあはい。る、顔、3パターンあるやつと、あと上司のやつですよはい。ね。A タイ今プの回ややっつぱはり、もう、そ顔ぐっちゃぐちゃになりう。うん。ましたけどね、スペチウム光線食らって。そう。スペシウム光線食らって、で、最後やられちゃって、その後になんか等身大のダダが出てきて、ガン等持っ身大。て、光線銃持って、巨大化したウルトラマンと入れ替わるんですけ入れ替わど、る。そこで入れ替わった時、等身大のウルトラマン出てくるから、ちょっとそこはドキッとしましたね。ああ、そうっすよね。はあれ？い。あれ出てきたと思って。入れ替あわっれにちゃ出っるた。なら、じゃあ、やっぱり、怪獣プロレスのやってたウルトラファイトの時のウルトラセブン？あれウルトラセブンだな。ウルトラマンでもよかったんじゃないかっていう感じがしますよね。どうですか？ウェウルトラマン なんか今止まってたんで イ！ ウェイ！あれ？止まってる？あ、さっき今止止まっまってたんた。で フリーズしてた。回線、あ、インターネット接続不安定だ。なんか表示が出てまして、ごめんなさい。こちら側にちょっとインターネット接続不安定になってます。じゃあですね、あとなんだっけな、ゴルドンの話いきましょうか。じゃあ、ゴルドン。ゴ黄ル金ドン。怪獣ゴルドン。はゴルドン。い。ゴルドンはね、大村仙吉さんがね、狂った演技するんですよね。結構特撮とかいろんな、まあ、東京特はい。撮でも出てきますけどね。そう、出てきますよね。キン何グでコ出てングき対ましゴた？ジラだっ他たに。ら、なんか、ファロトロのはい。案内役みたいハロトのキングコング対ゴジラのな。ね。違う？そうですか、やっぱり。そうです。はい。ファロトの案内人とかね。ファロトお、やってまのした案ね。内に。目 まあ、目立つ。立つ端役さんですよね。黒塗りでしたよね、黒塗り。黒塗りでやってましたよね、確か。ゴルドンの時は黒塗りじゃないですもんね。ゴルドの時は黒塗りじゃなかったような気がした、確か。まあ、ちょっと工事現場の人で、汚まあ、れちょったと汚感じれての。るのはありますけどはい。ね。まあ、はい。その人は、で、金に狂っちゃっ金に狂って、てる、もうすご欲にい、狂ってるっていうね。そう。生々しいですよね。金が取りたいんじゃみたいな感じですね。わしのはい。もんじゃ わし、ゴールドわしのもんじゃ いや、もう生々しいですね。生々しいね。人間の、なんか欲にまみれた人間。生々しい部分が見えましたね。そして、ゴルドンといえば、やっぱり尻尾のね、ところでね、こう首でぐるぐる巻きにされちゃって、頭がこう、自分の尻尾でね自分の尻尾で、自分の尻尾でぐるぐる巻きにされたんですよ、ウルトラも。あれはちょっとやばかった、本当に。苦しそうだった、なんか、ゴルドンが。でも中に入ってる人は言っちゃいけないか、それ言っちゃいけない。言っちゃいけない。中に入ってる。それでもまあ言っちゃうと、中に入ってる人はやっぱり大変だろうと思いますよね、やっぱりね。フリア・ビンさんも話違うけど、やっぱり手袋がね、ゴム製の手袋を使って戦うときにやってたんで、それはちょっとゴム製はちょっと痛いだろうなと思いましたね、やっぱり。ゴルドンっすよね。
まあ、ゴルドン、あ、ゴルドンね、ゴゴルルドドンンはとやっ叩いぱてりもなんね、か柔らかそうですけ柔らかそう、そう、確かに柔らかい。あ、あれは柔らかいと思う。尻尾の先だけは硬いふにそうゃだふにけど、ゃっなんかて。それ以外は柔らかい、多分。しかうん、もふわふわしてる感じ。確か首の上人入ってないから、だあ、からそうか、そうか、古谷そう美だ紀よさん、ね。なんか自はい。分で 襲われているようにや、演技してたって ああ、そうか。うん、自分でね 自分でこう、そう、揺やっらてたっしなてがいう、らって。はい。ブルーレイのインタビューそういうでことか。語られてましたけどね。はい。柔らかいけど、金の怪獣だと、金が取れるんでしょ、あの怪獣かはい。ら。あの怪獣から金取れるのになんで、こう、柔らかい、みたいな。柔らかくせざるを得ないか、まあ。まあまあ、ス柔らーかツだったらまあそうですよはい。ね。設定上は金取れるんだもんね、あの怪獣から設定ね。上はもう金ですうん。もんね。そう、金が取れるって、それであの 怪獣金か食ってるっらていう。取れた金で、なんか、破壊された街を復興したみたいなはいはい話はい。で終わりましたもんね。そうっはい。す。そう、あれはいい話ですけど、でも、あの怪獣から金取れるのかなと思って不思議に思っちゃいますよね、ちょっとね。やっぱうん、実際。体自体がもう金なんじゃないですああ、そうだ、全体がもう。か。はい。中側は金なのか分かんないけどね。どうなんだ？外側だけ？まあ、中どうなんすかね。やっぱ 外なんなんすかか金ね。でできてる。そうじゃないと、やっぱ金ってもうなんだろう。定かじゃない。僕もちょっと分かんない。まあ、しかうん。も2体いるんでね。2体いたんでね。2体いたんですか？あ、え、そうだっ2体いけ？たじゃないですあ、か。分かんなかっ最た。初は、まあ、家督隊が倒はい。したけど、2体目は、まあ、ウルはいはいはい。トラマンがやったっていああ、そっか。う。家督隊が1体倒して、そのもう1体強は力ないやたつので、まあ、か。なんか倒それしぞたんでれ、すよ。別のやつを。はい。そうか。2体分あ知るんですらよ。ないような気がした、そういえば。言われてみれば。ねえ。なんか最、でもネロンガのとこはどうですか？ネロンガ。ネ今ロン回、ガ、ウルトラマンに出てくるネロ第、ンガ。うん。3話電気で怪し獣。たっけ？3話だと思うな。確か。そうそうそう。3話ですね。電気怪獣。あれはね、硬いっすよね、多分ね、甲羅みたいなところが硬いから、叩いたりするときになんか痛そうな感じがしましたね、なんか。頭っすか？うん。頭ああ。もそうそうそう、頭も結構尖ってるしね、角あるしね、まあ硬そうよな、ね。前のコラボの時も言いましたけど、まあ、ネロンガ自体がもうバラゴンのうん。ああ、そう使だっいた、回そうしっだっていうた。ので、頭だけ変えたっていうやつでしたはい。はい。どんどんスーツね。を着ぐるみ改造の歴史。そういうことか。体はバラゴンですもんね。まあ、やバばラゴンそうですだ。けども、頭はまあ硬そうでしたもんね。はいはい。うん、背中も結構硬そうじゃないですか、あれ。はまあ、背中もね、ゴツゴツ。いはい。うえ。楽しみだね。やっぱ、本当見たいっすよね。やっぱ、シン・ウルトラマンってシン・ウどうルいトラうマンもも出のまか、すやっもんぱり。ね。まさに見たいっすよね。うん。早くこやっのぱね、電気のビーム出すんですかね、電撃。電撃ビーム。角はいはいはい。が、ふって重なって、ビーってね。ああ、そうそうそう。特撮がね、その特撮素晴らしいと思いますね。やっぱり。でもあの本電当に撃弱いですもんね。はい。嵐隊に直撃してましたけど、全然はい。ああ、死ななかったし、ウルトラマンもこうやってへっちゃらみたいな感じだったんですそうそうそもんう。ね。名シーンだね、それ。そう、なんかこう、なんか、全然効かね力え道よ、み山。たそうそう、プロレスラーの力道山っていう方がいたんですよ。あのいな。人の感じですよああ、あんね。な感じはい。なんですね。あんな感じですよね。ああ、聞いそてのます。文字かもしれ力ないで道す山。ね。はい。聞かね胸板で受け止める。え。電撃は弱いんですそよね、ネロンガの。う。ネロンガの電気。ネロンガうん。の電気はなんか弱そうなんだ。弱そう。確かに弱そうだけど。そシン・うそう。ウルトラマンではどうなってるかもまあわかんないですけど。うん。でもやっぱ初代の意識してる感じしますよね、やっぱりね。見ててもやっぱりなんか、初初代代の。のマンを踏襲してるっていう感じがしますよね。そうですよね。初代ウルトラマンに落とし込んだみたいな感じ。現代リメイク的な感そじですよね。はい。そうなんですよね。お。これもさ、やっぱり本当、カラータイムはないけど、はい。はい、やっぱりこれが斬新ですよね、やっぱり今まであったものがないみたいな。
そうそしたら多そう。分そこがやっぱりなんかその新しさみたいな部分も出てくるんでしょうね、やっぱりね。まあ、もはともい。とのデザインははい。なかったんですもんね。ああ、そうなんですね。成田そう徹さんのか。ね、初期のデザインだっそうたら。か。そうらしいですね。なんかそうてやか、った。成田徹さんの最初のデザインがカラータイムがああ。なくて、はい。でももう企画段階ではもうヒーローがタイムリミットある設定だったんで、それでカラータイムつけたっていう。自然的に生まれたということですね。カラータイムは。まあ、つけろはい。つけろって言われてたんですけどね。そうなんですで、ね。成田ああ、さんそうはか。もうとっても嫌がったそうですけどね。ああ、そうか。ええ。なるほどね。なんはか目に見えるようなところ、い。ウルトラマン、これはい。はい。目っぽく見えるじゃないですか。はい。これ目っぽく、目、あ、目に見えますよね。はい。のぞき穴ではい。すよね。覗き穴。あ、はい、古谷敏さんのそ覗うきなん穴。だ。はい。これももともとなかったんですよね。であ、もそう仕なんだ。あ、方そうだ、なそうだ。くドリルで開けたそうですね、成田さんが。はい。あ、そうか。うん、シンマンではないもんね、これ。目そう。のところだは。あ、から覗きもう、穴。新ウルトラマンのデザインはもう成田徹さんの、もう、はい。最初からもう理想的なデザインがもう、そのままで、なっあ、たんですよ。だから美の化身って言われてんだね。そうそうそう。そうか、そうか。だから理想的なデザインなんだね。ああ、そうそうないうんですことよ。ね。あ、腑に落ちました、やっと、そこで。そういうことか。まあでもい今や、と素晴なっらてしいは、ね。今はい。となってはまあ、あった方がいいですけどね。あ、そうでこすのね。目みシたいンなところマン。もね、シン覗きマ穴ンもね。ね。初代マン。初代マンはね、いいよね、やっぱり。初代マン、味があるよね、やっぱりね。で、バルタン星人の話しましょうか、バルタン星人。バルタン星人。はい。うん、バ行きルまタしンょ星人といえば、やっぱりね、目がギョロギョロ動くでしょ、あれ。う。はい。あれが、演出がすごい、気持ち悪くて面白いなと思いましたね。なんそうっかす。ね、まあ、デザはい。インもやっぱ、はもうい。うん。斬新っていうかね。はい。あれ、セまあ、ミ人間でしょ？ウ熊本ルトはラ Q の。セミ人間ですよね。ウルトラ Q に出てきた。はいガラモンの は操ってい。はい。たやつですよね。あれが元っすよね。え？ガラモンの何？ガラモン操ってたやつ。ああ、そっかそっか。そうだった。なんかそういう感じだったような気がする。なんかよく忘れちゃって。あそうれ？か。自分よりウルトラマン詳しいと思ってたんですけど、ウルトラシリーズも詳しいと思ってたんですけど、ああ、ちょっと、ごめんなさい、ごめんなさい。でも、わあ、ちょっと、セミ人間改造したのに、なんか全然そのセミ人間らしさがないのが、まあ目ぐらいしかないですよね。目とあとまあ、口のと顔ぐらいでころ。す。まあ、顔、はい、顔だけ。まあ、もうついてますしね、なんか、はい。頭、頭になんかついてるから全骨。然違和感がない。うん。あとハサミ。似てる要素あるけどね。うん。ちょっと似てる要素あるけど、顔のところは。でもそれ以外は全体的なフォルムは全然違うから、なんか真新しさが、もう、はい。合なん成かはすご複い。数人が歩いていくっていう合成が素晴らしいっていう。複数人が歩いていく合成？青っぽくああ、なって分て、身の術。ルーって あいっぱい出てれね、くるとあころ。れはすごいね。はい。で、あと、というわけバで。ルタン星人がウルトラマンではい。最初に、まあ、はい。撮影されたっていうエピソード、まあ、エピソードですよね。ああ、1話じゃなくそうて。ですよね、確かに。うん。ベムラじゃなくて、そう、ベムラ。ベムはい。ラはまあ実質1話だけど、はい。最初に撮影されたのはまあ、バルミタランですよの、ね。バルタンの、2話の。そうか。なんかバルタンとネロンガと、あとグはい。リーンモンスだっけ？ 5 話の。はい。2話と3話と5グ話リーンモンがス。同時に撮られた、撮影され、まあ、ほぼ同時に撮影されたっていうやつですね。飯ああ、そうなん島だ。敏は弘監督の。い。ああ、そうなんだ。そうっすそうか。ね。同時に撮られて、撮影がすごいね。もう一気にそれやっちゃうのがすごいですよで、なんね。かその3話だけ、はい。まあ普通、まあゴジラとかでもそうですけども、本編うん。と特撮って班が分かれたじゃないではすか。い。はい。でもその3話だけ一緒だったみたいですね。そうなんですか。へえ。
まあ最初ちょっとなる試してやってみようっていう感じでやってたけど、やっぱ大変だったみたいで やっぱそ、本編と特撮、その後分けたみたいですね。分けたんだ。本編班、特撮班と分けて、ちゃんと撮ったんだ。そうか。特技監督が的場徹さんになってるけど、ほぼ何もしなかったみたいですね。知らん顔してそうなんた。だ。的場徹さん。知らん顔してたって。知らんか。だ からすご実い質ね。なんか、名前だけ。まあ前編通して特撮の監督されてる高野浩一さんがまあほぼやってたみたいな。そうなんですか。高高野野浩光一一ささんんね。ああ、とね。古谷敏さんがまあ相談しながらやってたみたいな感じですそうかね。か。そう。的場さんは何もしなかったってことですね。なんか知らん顔してたって知らん顔してた。言われてましたけどね。最初、特技監督、まあ特撮の一番偉い人、特技監督って言うじゃないですか。特技監督って、まあ最初入れてたんですけど、まあ、的場さんとか、あと高野さん、特技監督入れてたんですけど、なんか東宝から文句言われたらしくて、特技監督はもう円谷英二さんっていうので、だから、クレーム入れたらしくて、で、第10話あたりからもう、特殊技術監督、特異監督。特技監督はもう円谷英二さんっていうのが、10話からじゃあ、円谷英二さんがもう特異監督みたいな、もう完全にし、あの、もう代表みたいな感じで。そうですね、もう、特技監督、特撮の監督特は、技監督はもう円谷英二さん。円谷英二。だからそうもう、か。特技監督っていう名前つけんなって、東宝から文句言われてたってね。そうなんですか。だから10話から、特殊技術になってるんですよね、高野浩一さん。今回登場、シン・ウルトラマンの方には登場するのは、メロンガ、ネロンガ、ガガボブラ、ラ、ザラブ、ザラブ星人。セイジ、そしてメヒラス星人が登場するかわかんないけど、名前だけ名刺が出てきたってことですよもう出ね。るんですよね 出ますよね出てほしいですよね、メヒラス星人もね。いやもう出ちゃうんです山本浩二さんが名刺山渡本浩す二さん。今名刺持ってきてね。面白いですね。楽しみですね。それは、ゾフィーが出るのかっていうのはちょっと気になるところですよね。ゾフィーどうゾなんすフィーか出てほねしいな、やっぱ。ゾフィーが出たらもうウルトラマン負けが確定しちゃうもんね。そこでね。まあそうで負けす。ないといけないの、一回ね。ゼットンに負けないと。ゼットに、そっか、ゼットンいだっないんたらだ。ゼッそういえば、トゼットいないのかな。いン、るゾのフィかがな。出るってどうことなはの。もうゼットも出ますね。そうだよね。ゾフィーが出るなら、ゼットも出るっていうのは、もう、あれだよ。もう、セットで出ないとおかしいですもんね。セットというかね。でもウルトラマンゼットに負けたのってカラータイマー破壊されたからですよね。でも今回ないじだからゃないです今回か。ない。前から勝てるんじゃないですかね。勝てるかもしれないっていうね。勝てますよね。あと、ガブラの顔がね、全然違うじゃないですか。だから本当なんか、エヴァンゲリオンの感じですよね、ガブラが。ちょっとエヴァンゲリオンっぽさが出てませんか？ありますね。まあデザインさ一れた言。の前田真宏さんです前田真宏さん。まあよく怪獣デザインされてる、そうなんですか。まあアそニのメー方ターが。でもありますエヴァとそかうなんの、だ。エヴァだからそもういう意味使徒のデザインされてますし、あと平成ガメラの怪獣デザインもされてますしね、平成ガメラの怪獣をデザインしてる。イリスもデザインされてますし、そうか。イリス、ガメラ。まあシン・ゴジラもデザインですよね。シンゴジラも。そうなんだ。前田真宏さんね。